秒ぐらいかな。この右手わかります、ひび割れタイヤです。これが結構グリッグおはようございます。ニュージードリフトライフのたけしです。今日はですね、ついにこの V36 のキャンバーをですね、ちょっと寝かしてみた、それのテストする日ですよ。いやーね、まだ起きたばっかりで、ね、結構眠いんですけど、昨日もね夜までずっと編集やってましたはい、なんですけど、今日はですね、ドリフトアカデミーのプライベートコーチングって形で、エバグリーンドリフトパークまた行くんですけど、それのついでにですね、この後ろの V36 スカイライン持ってってですね、のキャンバーを前回の動画ですね、2度弱まで、もともとね1度半ぐらいだったものを、まあ、2度半ぐらいまでつけられたんで、それのですね、テストしてみたいと思います。それじゃあ行ってみましょう。はい、到着しましたよ。今日はね、ドリフトアカデミーで、個人レッスンの日なんです。なので、車がいろいろこう出てますけども、今はねみんなちょっとご飯を食べに行ってるタイミングなんで、その時にですね僕の車走らせたいと思います。まとめてみると、この、フロントキャンバーをですね、つけました。でこのおかげで、キャンバーがですね、1.6 度から 2.2 度ぐらいかな、つくようになって、等19、18ミリ等インになってます。で今回使うタイヤが、フロントがですね前と同じブリヂストンのレグの225の5018の、この見て分かりますか、ひび割れタイヤですね。これが結構グリップしなくていい感じなんです。で後ろがですね、今回使うのが、まあ、中古なんですけど、テックプロっていうタイヤですかね、これ245の4518。じゃあまずですね、こちらのですねちょっとくるくる回れるところでちょっと走ってみたいと思います。次はですねコースに出て走ってみたいと思います。ちょっとねウェットなんでね微妙ですけど、こんな風に変形しちゃいました。これはダメですね。なのでブラックライオンってブランドの245の4518、いつも使ってるタイヤにちょっと交換してから様子見たいと思います。コースはドライなんですけど、実はちょっとだけウェットっていうね。ブラックライオンのねタイヤは結構今までね使ってたことがあって具合良かったんで、これならちゃんと安定したテストができるんじゃないかと。じゃあちょっと行ってみたいと思います。よく、
角度ついても走れる感じで、いや良かったと思います。Not better than widespread, but これでコース出たらどんな風になるのかちょっと楽しみっすよ。行ってみます。今ですね、走行終わりましたけど、あのフリッカーしてステアリングロックまでコンと当たるようなシーンもあるんですけど、前に比べてですよ、フロントコンと当たった後にでもフロントがちゃんと逃げてくれるようなシーンもありましたけど、まだちょっと足んないかな、方向性はこれでいいかなと思うんですけど、ちょっとまだ足りないような気がするんで、もっとねキャンバーをつけるか、もしくはですよ、ちょっとね僕考えてることがあって、もっとフロントグリップなくてもいいんじゃないかなって思ってるので、この方向で次ね、あの面白い実験考えてます。なのでちょっとそれもね楽しみにしてください。あと今までこの車ですね、こう切れ角を増やしたりとか、あとこうトーイングストラップつけたりとか、リアキャンバーを起こしたりとかね、いろんなことを DIY で行ってます。できるだけねアフターマーケットパーツを使わないでこの車を改造していくっていうのをやってます。なのであの今までの改造方法もいろいろ載ってるんで、もしよければですねそちらもリンク貼っとくので見てみてください。よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。どうも。